どんなに幸せな家族にも秘密がある。彼の名はミゲル。ミュージシャンを夢見るギターの天才。しかし音楽はダメ、絶対にダメ。ヒーヒーおじいちゃんは偉大なミュージシャンなんでしょ。家族を捨てた男だ。誰も分かってくれない。ただ音楽をやりたいだけなのに。お願い、力を貸して。誰かいるのか。ごめんなさい。え、何が起こったの。ミゲルが迷い込んだのはここは一体どこ。なんと死者の国だった。生きてる少年にご注意を。うわ、お前生きてるのか。唯一の頼りは家族が恋しい骸骨のヘクター。手を貸してやろう。貸すのは手だけじゃない。トイストーリー3のスタッフが送るディズニーピクサー最新作。ミゲル、ヒーヒーおばあちゃんだよね。なんでそんな変な歩き方してるんだ。ヘクターの真似だよ。俺の、やめろ。早くヒーヒーおじいちゃんを見つけなきゃ。タイムリミットは日の出だ。もし間に合わなかったら永遠に家族に忘れられるぞ。生きてる世界で忘れられると死者の国からも消える。まさかヘクターも。リメンバーミーには家族を一つにする特別な力がある。リメンバーミー、遠く聞こえる。この歌はずっと僕に勇気を与えてくれたんだ。今だって家族がどれほどあなたを愛しているか忘れないでね。うわ、ヘクター、最後に一目だけ家族に会いたい。もうすぐ日が昇る。ダメだ、そんな。リメンバーミー。同時上映はアナと雪の女王、家族の思い出。きっと大切なものが見つかる。